うわ、めっちゃおるやん。いだ。うわ。おー。よっしゃ、パーちっちゃい。ちっちゃい。そういうのもおるんだな。めっちゃおるやん。わあ、めっちゃおったやん。わあ。はい。ちっちゃいけど。ちびっこだ。これはこれ、ああ、でも10センチありそう。ああ、10はある、やっぱり。17。綺麗な色や。はいはい、いいよいいよ、いいサイズ。よっしゃ。あ、逃げれたかな。よかった。
あら、これはよっしゃよし、両型両型。おお、いいね。ちょっと待ってね。お、18。いいね。結構育ってる。よし。この番組はご覧のチャンネルの影響をもろに受けてお送りいたしました。ダメかな。よいしょ。お、ヤマメや。ちびっこヤマメやった。でかいのった。よっしゃ。わーし。でかっ。やば。ちょっとこれはやばい。あー、25はないけど。22だ。やば。綺麗な上にかっこいいってなんだ。ほら。押すってやつか。よいしょ。いいよ。流れがあるから。おっしゃー。これは15、6ってことか。ほら、でもパンパンだな、お腹が。感じ。お、なんか模様が違うかも。一緒か。はい。なんね。いいよ。